やろこいつ。それ通りやったけど、あんまうまいことなかった。機械いい、いや、でも前よりだいぶ触れなくなったわ。前はあんなとこもな、早いや、どこ行くのやろ。
ますね。間違えてへん、出道にクソベックスだぞ。どきもクソやろ。レクサスとかものすごい二度っかしてるよな。クソみたいな。中古のテレビはだいたいクソやな。それは昔セルシオとかあって、ああいうのから来てベンツのお店すぐがダメですよ。今なんかベンツもなんかいろいろ変わりすぎて、変わるペースないから昼なんてもいや、危ない危ない。ノーマイカーレンじゃない、だいたい車でしか行けねえのか。車で行くやつしゃあない、めっちゃ中古って感じやな。でも歩いて5分のとこでも車で止めれるとこあったら車で行くもんな。アホやな、この子は。人間の差だよ。まあ、足痛くなってきたわ。やばいな。もともと痛かったけど、自転車に関係なく痛い。変な体勢取りすぎやわ。しゃがむ体勢が多すぎやわ。これどこ行ってんの？私4畳なわてな。4畳なわて。四畳なわてで住んでる人が自分のこと自分の住んでる4畳なわてって揶揄して言ってるから、俺も同じように言ってみろ。4畳の山がたまん立ってるやん。170なんちゃうん、これ。ちゃうかな。違うな。違う。この池ってどこなんかよ、俺にもよくわかりません。このまま全て無理ってことは左か。でもなんか違うような気する、なんか行け前みたいな感じ。やっと標識出てきて、なんやろうこれだ。なんだこれは。ショッピングモールなんかわからん。ここなんかあるけやがって。どこなんこれ。どれねこれ。あの逆走このこの逆走するよね。そうあそこだ。これなんだ。どこ行くのこれ。下行ったらいけんのかね。
ここ何なん